本日に限り、須磨駅ではドアは自動で開きます。出動扱いではございませんので、ドアから手を離してお待ちいただけますようにお願いいたします。この電車、本日快速電車は待ち合わせございませんので、ドアは自動で開きます。すぐの発車となりますので、ご注意ください。まもなく瀬葉つまです。お出口は右側です。到着と発車の際列車出ますので、お足元にご注意ください。本日、タイヤ乱れのため、須磨駅では快速電車の待ち合わせございません。神戸三宮方面、この電車が先の到着です。なお、本日に限りドアは自動で開きます。ドアから手を離してお待ち合わせください。まもなく須磨です。本日列車の到着が遅れましたことをお詫び申し上げます。